いや、コンバータージャマコンでやってないもん今。さあ行きましょう。あー、このステージの曲俺めっちゃ好きなんやけどな。よしぼーバーサス高橋、いいよバーサス上太郎。キャラランク的には上太郎の方が圧倒的ファッチョ上なんですが、この目押しから、当然目押しからタンデムに入って、タンデムコンボに入ってコンボが継動します。アドバで話す、通常状態アドバンシングガードがあるというこのゲームなんですが、結構守りがたけている。じゃあキックのスタンド、タンデム繋いで、ここでスタンドクラッシュ。スタンド状態でだいぶガクラが発生するのが決定です。まず一方選手ディオ吉本、当然通常状態は削りもあるのでアドバンシングで離して回り込みで入れ替えるという行動が基本的に多くなります。ラッシュが結構激しいですよこのゲーム。下へ繋がれない。さあぶっ飛ばしていくが、これはカード回り込む。おらおらおら、はい、これ危ないんじゃない、結構揺るんじゃない。あー、ここで切れた。しかし中断。あー、ここで切れる。あれはポンポが繋がってないんじゃなくて自動的にああなるんです。それは俺も最近知ったんですが、さあ体力リード守りたい。おんまじ切り返して目押しからタンデムナイフまで勝ったらよしも。OK、そう1回で第2試合、モートのアタッキラー、カケインバタジョーダロー。まずこのカケオイというキャラがすごいよく動けるキャラなんですよね。さあ、レースです。クラッシュ。当然、回り込み。削りをちょっとでも先に世界に回り込みます。最後スターまで、まず伊藤選手、ジョータロー。ぶった、ぶったタネベ。まあ、タンデム投稿っていうのは、さっきのジョータロの顔が出てくるあれなんですけど、まあ、他のゲームでいうオリコンです。スタンドが勝手にやってくれます。行動は演出中に仕込むことができるので、いろいろこうやってやってくれます。で、同時攻撃ができて大変な攻防になったりするわけですね。中断。さあ、勝ったら上太郎、キラさんが勝利となります。原作まんまやし。最後に1回戦開催試合、親友バトデイです。この小技がなかなか長い。押し込んでいく、クラッシュから、クオラアドバンティング逆に離せ、これが知識、ジャックアドバになります。目押しジャックから裏回り、そして上り攻撃で崩す。このかわいいかわいいかわいい、このジャックバーが一つ。あれからしが当たればジャック。しかし最後はチョップチョップ、やっぱりかわいい。スタート切って、コーラ、アドバンスができないところで行く。バイアイさん、本体ボードでも目押しからの効果あるんですが、やっぱりこのショットが強い。回り込めない、投げる、
上げる、確定が取れない。ジャカルアジーでちょっと早い。そうね、飛び込みには弱いです。さあ、一流このゲーム、ジャンプの機能も小ジャンプとか中ジャンプみたいな感じであるんですよ。それ割と飛びも強い。飛んでる相手にコンボが入らないというのもあります。からすなんでこいつ使ってしてもアドバンスできんだよ、ほんま。すごい投げるよ。あーっとこれが痛い。おっとぶっ殺していった。ペパーケガンダブルガン。さあ、このジャンプで荒らすと、あーっと何これでやん。そっから目押し込んだ。勝ったろ。ジョセフ VS リオ、いきましょう。スマフィーバーとカールさん、いかにして代表試合。当然原作通りの、原作に忠実なゲームなんで、原作通りの行動を取ってくれます、こいつら。ボーガンです。押している。それでは、コッケスタート投げから。あー、最後は、スイッキーバーンスキーガイブ。スライディング。スタート内からこういう、D、スタートボタンが高度に変わるのでラッシュが割と強烈になったりします。食らった。読んでいた。あーっと出せ。この立ち役はゲージが何かとある。なぜかゲージが止まる。マジでこい。あー、これが出すぎ。いじいじ。あーっと、遠いにない。ジャブ台決定。カラキャンが固めてですよ、この。あーっと、立ち。オーバードライブです、あれ、ちなみに。飛んでかわす。あー、しかし対策が分かっている、スナフィー。話したら意外と何もできない。ナイフまで。勝ったのは、スナフィーさんのディオ。このままです。ただ、ディオはナイフっていう超安定した仕方があります。逆に、ジョタオノは超質が強い。さあ行きましょう。準決勝第1試合、予想番組は投げは、バンドには早かったか。スーパー投げる。それで読め。そうね、単調棒を殴られると、瞬間を殴られてもダメージを食らうので、あえて収納するのも重要です。出た。あー、メッシュパイ。押して押してね。出た。アドラケ。あーっと、飛んで返しました。あーっと、つながない。スタンドジャックにならない。スタンドジャック、帽子だ。クラッシュです。プレイカーまで中ジャンプ、中キック。まず一発です。ジョータロー押し込んでるか。削りがひどい、削りがひどい。とにかくです、削りがひどい、削りがひどい。クラッてしまって、クラッた方が安いのか。ナイフガーキャン。このゲームガーキャンやり放題です。ちなみにガーキャン出し放題です。ただガーキャン対策を想定するためなかなかきついですが、ジョータロのガーキャンは結構高性能です。で、押し体がちょっと取らない。アドバンスが離す。ナイフ、これがローリスク。2回で止め。ダメ上げか。スワープレーパー外れた。ダイブ大パンパラ。さあ、一位です。
ジャブやったら送信。ジャブやったらブラブラブラです。あれちなみに技名がどこ投げる。タンデム対空になったら敵リバー違う。どうして下げる。それで裏に回ってまあ今度です。このコンボがジョジョの魅力です。勝ったのはディオ。決勝第2試合もジョータローバーサスディオ、エビネシバーサスタイリー。あーっと回られてる。これはしかし目を失敗。前込み投げが確定します。あるわけです。体育が強い初代投げている。よく見ている。しかしここから動きで回ってダウンを取ります。そしたら竹村大臣飛び込まれない。ゲージが止まります。敵にと危ない。残らないナイフジャブライ。ここは残った。ワープさあ、また大抵のスタンドジャパン。まず一本で勝負です。スラッアーネスパイ。おー、サルバイティングの得点を抜け、そして停止。オラオラ引いたい。ナイフです。追い投げ押し込む。結構カラキャンとか使った細かいネタを捨てていますが危ない。上から攻めに行くが、ちょっと乗り越えた。クロスから立てる。ジャック中級、ジャック、ジャック中級、そして中段まで。タンデム中は切れません。勝ったのは、ジョータロー。エビで細かいテクニックを使った目押しゴーゴがすごい熱い。このゲームです。再決定戦、またジョータロー VS ディオ。キラー VS スタイリー。オラの追加で、回り込み。これは、おー、なんとか。ナイフだが、ちゃっちゃ取れない。回り込み、かけている。このゲーム、回り込みとアドバンシングが同じパンチミスなんで、回り込みが漏れてしまうと、投げが確定という状況もあります。あーと、ナイフ！ここにはライザーに上げて！あーっと、ヒット確信！ガードされても OK！ まず一歩ずつ切ろう。ジャブジャブだな。あっとスタンドジャブが出なかった。ジャブジャブこれやりたくない。ダイフゲージダメ。スティッキーリパーシンカーアイズ。名前間違ってるかなこれ。あっと殴られる。割と3年もの出かかりは無敵があるので切り返しとしても挑戦します。ラッシュ選手から若村バリアちょっと届かない。しかし最後ジャンプ台空対空いちいち。あっと暴発だ。手押しからスタート。裏に回ってジャンプで刻んでいく。ゲラン。しかしゲラン。そしてボレーを誘って、さらにジャブラップ。間に合わない。うわ、もうよくガードした。あーっと、アテリン、これは壊す。ダイブ。これはキャンセルでしっかり切った。ベッドライブヒット。あーっと切れている。
シャッサチジャック。あーっと、サチジャック声が外れた。さあ、6投目。ラインは出しちゃう。シュー。はい、行きましょう。勝負6名の冒険、未来への参加。決勝戦は吉本バーサスエルヴィス。京太郎バーサスエティオ。もっと逆にバルが、バルコミ。投げしかもらわないと考えれば安いかもしれない。バルコミからアップアップ。さあ、ビンカーからの中断ですが、これはガード。成功だ。届かないが、裏表が中断となる。ひらめいて、ひらめいて、あー、これは痛い。スタンドなしのブレーサーが痛すぎない。回り込みを投げれないのはやっぱきついのか。ワンチャンスが欲しいな。オラオラブラキャビア。全部アドバンシングしています。このアドバンシングセーブがなかなか高い。ナイフガロプレイプレイセラン切れない。さあ、ラトモプレイバー食べられて決まってる。逆転したアナミコネーション吉本。ジャブラッキーは押し込んだ。あーと、また出るかな。ぶっ叩いてる。打ち合い。おっと、アボロシが立ってる。飛びも出ない。さあ、仕切り直しになった。体力ゴム。バルコム。サイドフラウ。押し込むわ、これはバーちゃん。アドバンシングで離して。全部アドバンシングしている。ラッシュはきつい。いかがった。バーン、止めない。スーパー大キック。状況確認する大成功でも大キック。しかしアドバンシング押し返しての発達反撃。一撃手押し。あっ、ここは切れた。切っていったのか。食べる。つながない。入れてみない。さあ、今度どうする。ピンカーから下段。引っかかっている。ブレーカー攻撃。つながらないが、ここで下して。